日本をよく知らないナンシーが作った和風ホラーゲーム。いいね。ホラーゲームって書いてるけど全然怖くなさそうだもんな。むしろ可愛い。っていうかホラーゲームでこのタイトル画面ありえんのか。めっちゃ可愛いな。こちらのゲームですね、多分この映ってる子がナンシーちゃんなのかな。このナンシーちゃんが日本ってこんな感じだよなみたいなイメージでホラーゲームを作ったと。でそれで遊べるっぽいんだよね。じゃあやっていきます。早速ニューゲームで。いや可愛かった。このゲームにはカローファリン顔こちらのものさ、やばい。もうカリフォルニアの部分の以前にこのゲームはなのに俺このゲームにはつっちゃってるし。このゲームはカリフォルニア在住のナンシーが作った和風の探索ホラーアドベンチャーです。おお。ナンシーは日本をよく知らないので日本の知識や日本語訳に少しおかしいところがあります。いやもうそういうゲームは死ぬほどやってきてるからね。日本語ガバガバ翻訳とかはいっぱいやってきてるよ。ゲームの進行に影響はありませんので安心してプレイしてください。了解です。それではスタートです。あ、こっから始まんのか。和風ホラーゲーム、なんだ。怖い人形が出る。これゲームタイトル。これゲームタイトルなのか。あー確かにな、確かにな。確かになんか恐怖の人形なんだかとかじゃないんだね。怖い人形が出るって、まあ、そうなっちゃうのか。いやタイトル画面ぐらい頑張れ。じゃあいきます。ゲームを開始。ホラー要素が結構薄そうだから、俺昔ホラー陰キャっていうのをやったんだけど、それと同じ作者さんだね。だから結構笑える部分が多いんじゃねえかな。おっと、あ、動いてんな。はい、シュー、はい、シュー。はーいの部分かな。やーみたいな感じから、こっちがシューか。はい、ハナ。二人とも、はい。いや、なんかそう言われると、そっか、そういう風になるのか。ちょっと俺の中でもびっくりする部分があるわ。そうだよね、はーいがそうなっちゃうもんね。そのまま、私はあなたに聞きます。この家に住んでる人はいますか。私はあなたに聞きます。いいんだよそんなこと聞かない。いや、そこいらないんだよ。この家に住んでる人はいますかだけでいいんだよ。私は誰もこの家に住んでいないと聞いたので安心している。ああ、はいはい、誰もいないらしいぞみたいな感じかな。そうですか。そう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 。私たちはここで肝臓検査をしますか。肝臓検査？え？何肝臓検査って。そうする。肝臓検査をするのに悪い場所ではない。私は肝臓検査、肝試し、肝試しが肝臓検査。わかりづら、そうなる？ナンシー、なし、肝試し、肝臓検査なる？私は肝臓検査をやめるのがいいと考えています。危険があるかもしれません。私は安心している。なぜなら私は用心深い。ああ、これがシューは。シューはちょっとなんか強気なキャラなんだね。あ、私はとても怖いです。震えは恐怖で止まることはできません。あ、怯えてる感じのね。とにかく怖いよっていうキャラクターなのか。私は安心している。なぜなら私は怖いと思う。うぜえなお前。そう見るとこうやって日本語訳を考えて作られるとうぜえな。シュー、私は早く家に帰りたいです。シューはクソ野郎です。どうした急に。クソ野郎なんて言っちゃって、調べたのかな。あ、ファックとかそういう意味なのかな。クソ野郎です。あ、そういうキャラクターじゃないからもうちょっと言い回しあると思うけどね。怯えてる、ちょっと弱気なキャラっぽく見えるから。私はそう、いいいいよ、シュー。お前、ちょっと面白く見えてくんだよ。私は思わない。なぜなら、みたいなキャラやめろ。で、お前は？私は寿司が好きです。ゴリゴリに。ゴリゴリに日本イメージしたキャラ出てきたな。もう日本イメージがすごい。日本って言ったらこうでしょうが先行しすぎてる。このキャラクターはいくらなんでも影忍者だね。私は寿司が好き。忍者プラス寿司、日本。そうなのか。それでは私たちは肝臓検査を開始する。肝試しね。私たちはどうすればいいのですか。この家で最も恐ろしいものを見つける。それぞれでそれを探そう。ああ、おのおのね、おのおので動いて何かあったら発見したらまあ言ってみたいな感じかな。わかりました。私は試してみます。
私は怯えています。シュウは人間のクズです。いや、アンちゃん、アンちゃんなんだったら別に自分の意思感出てるけどね、クソ野郎の後に人間のクズって言っちゃってるけどね。いいいいいい、影、お前は黙っとけ、喋るな、日本要素入れてくんな、無理やり。私はサバが好きです。それでは始めよう。触れろ誰か、全員で開始。こっから動けるってことなのかな。あ、始まった。あ、いいね、このなんか不気味っぽい BGM 好きだわ。花ちゃん女子高生。じゃあこっから調べてっか。とりあえず走れんのか。走れる。これは壺です。それは価値があるかもしれません。あ、でもこういう感じなんだろうね。普通に日本のゲームでさ、無理やりなんか英語とかをそういう風に使おうと思ったら、あっちから見たら、あの外国の人から見たらそういう風に見えちゃうのかな。日本語ちょっとね、難しすぎるよな。私はそこのドアを開くことはできない。私はどのようなメカニズムかわからない。あなたは何か怖いものを見つけましたか？なんか怖いこと起きた？怖いことあった？って言いたいだけだよな。私は注意深く見ているが見つけていない。ロボット、お前ロボットみたいだな、なんか私はって。ドアはしっかり閉まっています。ドアを開けるのが難しすぎます。相当じゃ開けづらいってことなんだね。ここは、これは塩です。塩がカゴの真ん中に集まっています。あー、どうしようかな、どっちから行くか。とりあえず全部見てく。一個一個、あ、いた。あー、嫌なところ来ちゃった。なんならこいつにだけあんま会いたくなかったな。これは提灯です。これは運ぶ光です。あー、まあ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 、なんとなく言いたいニュアンスはわかるね。私はタンスの中を探すのが得意です。あなたは不審です。そのままだね、うん、不審だね。私は、あ、一緒か。これはタンスです。特に怖いものは含まれていません。これはタンスです。基本、これはタンスです。タンスが多すぎます。タンスが多すぎます。あ、ここだけでもちょっと文章違ったな。そういうの関係ねえのか。じゃあ戻って、もう一個行ってないところあったから、こっちにあんちゃんがいるのか。あんちゃん何してんの。私はそこのドアを開けることができません。クソみたいなドア。口悪いね。弱気キャラだと思ったら、ちょっと気小さいキャラかなと思ったら、お前口悪いね。結構言ってんだろうね。そうですか、多分それはロックされています。こう見ると全然仲良く見えないな。感情がなく見えちゃうな。これはドアです。私がこのドアを開くには硬すぎます。おいおいおい、積んでんじゃねえのか。いきなり積みりんこしてんじゃねえのか。これは靴置くところです。靴は置いても下駄箱に靴はないと。入り口はしっかり閉まっていて、こっちも行けなくて、どのようなメカニズムかわからないでしょう。何すればいい。もう一周する。なんか全員に話しかけたらみたいな。あったなかったね。私は変だと思います。少し前までドアがないように感じます。何を感じます。なんだろう、本当にリアルな感じ出ちゃってんな。もっと俺としてはぶっ飛んだ日本語使っちゃっていいと思うよ。開けて入ってくね。ファック私の頭みたいな、なんか昔そういうゲームやってたからな。かき氷って書いた書き字置いてある。でもこれいざなんか若い人がさ、こういうさ、かき氷っていう掛け軸語ってたら、なんかおしゃれとか言われそうじゃない。逆におしゃれみたいな。何が逆におしゃれだバーカと思うけど。これは巻物です。私はそれに書かれた文を読みます。あ、読みますってことね。普通に深刻なことが起こりました。3枚のお札が取れました。私は何をすべきか。はいはいはい、3枚のお札がこのなんか屋敷みたいな、この屋敷からなくなってしまったと。で、何をする。何、誰お前誰だあの日本人形は。よくわかりませんが、何かが動いてるように感じた。わかったわ。こういう風に訳してるからさ、主人公がさ、全然驚いてる感ないんだよね。え、何、なんかわかんないけど今何か動いてなかったみたいな感じだもんね。普通日本で作るとしたら、こいつのメンタル無敵に見えてくるんだ。そう考えるとホラー感ゼロに感じるぞ。これはタンスです。これは掛け軸です。かき氷と書いていますかき氷ちょっと欲しいちょっといじられるためにちょっと欲しい、このかき氷掛け軸で。戻っていいのか。こっちはなんか変わってたりすんのかな。あ、いない。影がいません。影はどこに行きましたか。
知らんけど、影のタンス。これはタンスです。私はタンスの中に何かが入…あ、ここでいいのか。相撲のが…いや、いい、いい、いいって。その無理やり入れなくて。要素、普通に鍵でいいよ。どこかの鍵とかでいいよ。アイテム、相撲レスラー相撲レスラーの形をした鍵です。もう相撲、セーラー服、スカート、靴。あー、セーラー…スカート脱げないのか。じゃあセーブして。なんかまだあんま襲われるとかそういう感じないよな。あ、いない、シュウもいない。シュウがいません。シュウはどこに行きましたか。シュウはどこに行ってしまったんだろうみたいな感じか。これは壺で、ここは開かないんだもんね。これは塩です。あ、カゴの中に、あー、なるほど、塩と相撲、あ、そういうことね。カゴの中に、はい、置こう。っていうことはこれで開くんだな。あー、先ドアがバーストオープンしました。バーストオープンしました。いやいや、なし、バーストオープンっていうのをあっちで開くこと、扉が開いたことをバーストオープンで、そっちで言うの。バーストオープンってこれも英語でしょ。もう日本語使ってないもんな。でも一応こっちも気になる。アンちゃんも多分いないわけでしょ。いないね。アンがいません。アンはどこに行きましたか。アンはどこに行ってしまったんだろう。で、ここは変わらずか。まあ、とりあえずじゃ進んだからこっち行こう。なんもなしで。あ、倒れてる。倒れ方、あれはシュウです。おかしいって。あれはシュウですじゃない。え、シュウみたいなさ。あれはシュウです。バスガイドみたいな説明すんじゃねえ。あちらに見えますのはみたいな感じで言うな。シュウ、なんでセーブしとくか。いつ襲われるか分かんねえからな。あなたの調子はどうですか。大丈夫って聞きたいんだよね。大丈夫って。あなたの調子はどうですか。私は自分の体を動かすことができない。ここで何が起こりましたか。何が起こったの。人形が攻撃した。それから私の体は動きを止めた。人形がそうしましたか。人形がそうした。それはひどいです。これをあなたにあげる。会話面白い。いや、こう見ると会話面白いわ。なんだちくわのオフだって。ありがとうございます。これは何ですか。あなたは深夜に注意する必要がある。深夜、夜中ってこと。深夜ですか。あ、なんだ出た、また急に無理やり日本要素の怖さ入れてきたけど。あれは人形ですか。祝ってやるになっちゃった。呪ってやるだね、本当は。祝ってやるになっちゃったね。ありがとう。おそらく彼を攻撃している人形です。あなたを祝ってやる。ありがとう。大きなことになりました。あ、とんでもないことになっちゃったって言いたいんだろうな。私は早くこっから脱出する必要があります。この間に行けってことは、ちょっとおかしらめていい。あ、これは、これは壺です。これを打つことでそれを分解することができる。ああ、これを壊すみたいな。壊したら分解できるってことか。祝ってやる。これはシャンプーではありません。リンスです。なんでここに置いてあんだ、リンスが。なんか意味あんのかな。祝ってやる、祝ってやる、うるせえな、すげえ祝ってくれんな。で、これは、これはシャンプーではありません。コンディショナーで似たようなの置いてんな。どっちかシャンプーでいいだろう。シャンプーなくてリンスとコンディショナーだけって嫌だぞ。あ、なるほどね。これ祝ってやるっていう風に言われてる時だけ動けねえわ。じゃ、今動けんのか。あ、オッケーオッケーオッケー。簡単。これでいいの。私はなんとか逃げることができました。今のところみんながどこにいるのか調べましょう。説明口調だもんね、全部。もう戻ったらいる。あ、いない。シュウ、シュウは呼吸をしていますが体は動かないです。それはその人形のせいでしょう。博士、博士。解説してんな。つーことは今なんか持ってるっけ。ちくわの札しかなくて、こっちは、あー、食う。さっきまで開かなかったよね。私はドアを簡単に開けられました。多分みんなが先にいます。先にいるのかな。セーブして、これは桜です。この花を見ると綺麗に見えるのでよく見ます、よく見ます。どうしよっかな。2階が1階、1階だな。とりあえず1階からバーって見ていきたいよな。あー、広い。ここは何があるの。広い、もっと広い。何ここ。招き猫、
これは正体猫です。招き猫。正体猫、まあ、ほぼ一緒。ほぼ一緒。招き猫。ほぼ一緒か、正体猫。猫はお金を拾う傾向があります。招き猫、まあ、正体猫、正体猫って言われたら正体猫って言いたくなっちゃうな。これは古い壁紙です。私は書かれたテキストを読みます。清掃後にこの部屋が汚れている。何かが歩いているからです。その後掃除をしましたが、また汚れています。誰が歩いてる？もう一度掃除をしましたが、また汚れています。誰がずっと歩いている？バカにしないでください。子供みたいな文だな。同じこと何回も書いちゃう小学生の作文みたいだぞ。俺の小学生の作文か。最初に書いたことを後半にもう一回同じくだり書くっていう。それで文を稼ぐっていうバレバレの作戦。ここはとりあえず置いといて、違う他も見てみるか。あーちょっと分かりづらいところ来たな。謎解きもありそうだもんな。これはタンスです。特に面白いことは何もないようです。まあタンスに面白いことはねえからな。こっちはドアはしっかり閉まっています。ドアを開けるのが難しすぎます。ツボとセンスか。これはツボです。頭を打つことによってタフな男を倒すことができます。発想がおかしいよ。分解しようとしたり、割るっていう風に考えるな、まずツボ。これは扇風、違う！暑い日によく使われます。木じゃない！扇風ただの。で、布団に、何これ？穴？これタピオカ！で、日本で流行ってるっていうのをどっかから知識仕入れて無理やり作ったのかな？これはタピオカです。現在若い女性に人気があります。タピオカおかしいんだって。おかしい、ここにタピオカどう頑張ってもおかしいんだよ。これはタピオカですって言うな、お前も。これは巻物です。私は書かれたテキストを読みます。友人のウィリアムへ、私の話を聞いてください。私はエミリーと一緒に寿司を食べに行くと約束した。それから彼女は言った。あなたは寿司を正しく食べる方法を知っていますか？寿司を食べるための順序があります。しかし、ナタリーはアナゴだけを食べている。文章、文章、文章。しかし、ナタリーはアナゴだけを食べていた。なんだこの話。私は聞きたい。寿司を食べる順番を教えてください。なんかあるよね、卵を食べるみたいな。なんかそういう順番あるよね。好きなもんから食え、別にも寿司なんて。で、サミュエル、なんか味の順番みたいなのあるのかな。口の中で味が分かりづらくなっちゃうって。これちょっと待って、俺一個ね、分かった、今。もうスマホ、いや待って、スマホにメモよりペン、ペンが欲しい、ペン。オッケー、あった。I have a pen だな。古っ！今 PPAP のこと言ってんの俺ぐらいな気がする。友人のウィリアム、はい、ここね、まずね、これ英語だから、もう俺分かったよ。W でしょ？で、エミリーでしょ？ナタリーの、最後が S。はい、これ方角だね。WENS で、はいはいはい。イースト、ウエスト。ノース、サウス。はい、オッケー。で、これでなんかここ以外の部屋でヒントを多分取ってくるんだろうな。これは入力装置です。ボタンを押すと入力できます。4色を順番に押す。4色、一回やってみる？ 4 つボタン。うわー、これはわかんねえなー。白、黄色、赤、オレンジ。あ、そうだよね。だったらこれをなんかどっかから得るんだろうね。じゃあ2回行ってみる。いや、このね、正体猫のところはまた別で使い、正体猫だってヒントわかんねえもんな。あ、開くな、全部開くな急に。あ、なんだこれ、なゲーム機あるぞ。これは巻物です。私は書かれたテキストを読みます。お札を剥がして人形が箱から出た場合はもう一度シールする、もう一度貼らなきゃいけないと。札が上がれたら最初に3つのお札を準備してください。そしてそのお札を、紙に汚れがあるので、あー、あるあるだね、これはあるあるだね。あの人形を封印するために3つの札を用意する必要があるようです。それから私の友人は救われるかもしれません。硬いなぁ。やっぱもうフラッグ、やっぱ、うん、普通に作ってほしいと思って、やっぱ日本のイメージそうなっちゃうのかな。そのまま作っちゃうと、もっともっと変な日本語作りそうだけどな。これ何？マグロ。これはマグロの寿司です。マグロは東を向いてる。この寿司でこれが東向いてるかわかんねえだろう。このマグロの寿司は、あ、東向いてんなってなるか。
いや、本体、もうこのさ、寿司にする前の本体のマグロの状態で目のね、顔がこっち向いてるとかならわかるけど、この状態で東向いてるってわかるか？東、あ、待って、イースト。イーストがマグロって一応入れとこう。イーストがマグロ、はい。で、ゲームキューブだろ、これ。これは少し古いゲーム機です。ボタンを押しましたが、応答がありません。使わないわけね。テレビは？これは液晶モニターです。電源が入っています。液晶モニターに何も表示されない。電源が入ってるけど何も表示されないと。これは刀です。侍はこの刀で人を切ります。そういう知識なんだね。まあ、拠点、あんま間違ってねえな。これはタンス。タンスに面白いこといつも求めんな、この子は。花ちゃんは。セーブして、これ他になんかあんのかな、じゃあ。あ、ある。あ、あった !OK! はい、ウニね。じゃあ、ここが、ウニになると。南、ウニは南を向いています。ウニは南を向いています。すごい分。ウニは南を向いています。これ何？これはロボット掃除機です。自由に動く楽しい機械です。なんだっけ、この名前。いや、俺ね、この掃除機の名前いつも忘れんの。俺、この掃除機の名前、ダンボ、ダンボだっけ？ゾウだな、それ。ダンボじゃなくて、なんだっけ、この名前。デンボ？デンボ、おじゃる丸だな、それ。もう、絶対思い出せないの、これ。いつもこれ思い出せなくなる。この絵に富士が描かれているようです。絵の下にボタンがあり、あ、押してみる。押します。あ、ついた。この絵にすき焼きが描かれているようです。絵の下にボタンがあります。押します。え、で、ここは？この絵に錦鯉が描かれているようです。あー、なんかあれだね。一個だけ光るみたいな感じだね。まあ、とりあえずこれでつけといていいか、ランプみたいなのは。で、出て、これは瓦です。非常に凝固しています。使い方、凝固っていうワード使うんだ。これはドアです。私がこの、あー、なるほど。じゃあここもなんか仕掛けを解いてドアを開けるって感じか。まだ行ってない場所あったよね。こっち下行ってねえよな。はい。あと2部屋ぐらいか。あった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 。これは？これは卵の寿司です。卵は西を向いています。はい。じゃあウエストが卵。はい、オッケー。で、あと1個どっかにあるんだな。これはクッションです。これはクッションです。ここに正しく座ります。4つの数字を入力する場所が、数字も、今違うよ。今俺マグロウニ卵がどの方角を向いてるかを解いてるから数字言われてもなぁ。よろしく。いや、間違ってる上につまんないって最悪だぞ。これは巻物です。私は書かれたテキストを読みます。アウトドアシューズなし。もうわからん。もうわからん。ちょっと俺にこれ以上謎を増やさないでくれ。もう無理無理。もうコナン君でも無理だぞ。靴を履いたまま猫の部屋を歩かないでください。常にあなたの靴を脱ぎ、素足で歩きます。あ、正体猫の部屋ってこと？これ靴履いてるか？靴。あ、靴を脱が出てる。なるほど。正体猫のところで、これは靴を脱げばいいってことね。オッケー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 。一個進んだぞ。これは空気清浄機です。空気をきれいにする機能があります。あ、まあまあ合ってるな。ここに空気清浄機か。もっと大きい部屋に置けばいいのに。で、これが最後の部屋。何これ？これはタンバリンです。これで歌う人々を襲ったとき、それは膨らむでしょう。これで歌う人々を襲ったとき、膨らむ。襲ったとき、一緒になんかやったときか？それは大きい。なんかもう知らん！知らん！これは巻物です。私は書かれたテキストを読みます。やあ、よすの。はい、サタス。サタス、サタス、よすの。あなたの趣味は何ですか？私の趣味はゲームと絵を描くことです。それはいいですね。あなたの趣味は何ですか？私の趣味は夜中に頭を抱えながら叫ぶことです。闇が深いですね。深いじゃない、この会話。なんだこの会話。趣味じゃねえだろ、そもそも。頭を抱えながら叫ぶこと。悩みだろ。なんでその趣味になる。
で、これは、あ、見っけた！イカ、イカ、イカ、イカは北を向いているノースガイ、ノースイカね。はい、これで完了。名前が出た順だと、卵、マグロ、イカ、ウニになるけど、これでオッケーなのか。これなんだ？これは畳です。この畳だけ色が変です。あ、ほんとだ。なんか、取られてるみたいなの見えんね。え？ひらがな3文字！謎に謎が重なり、また謎きた！ひらがなを3つ、ひらがな、けやきになっちゃうけど、ひらがなけやきになっちゃうけど、どうしよう、ひらがな3つ？やべ！チンコしか出てこないよ。いや、いい、ちょっと待って、いや、頭良さそうな、待って、俺も今バカに思われるから、頭良さそうな3文字。だったら謎を、とりあえず分かってるやつだけ解きに行くか。なんで、部屋忘れちゃった。何がどこの部屋か忘れちゃった。あ、はい、ここは、はい。これはなんか、あれだよな。もう数字入れるところだよな、多分今の。で、とりあえず、まず招待猫。行く。まず招待猫のところで、ここで靴脱ぐってこと？待って、セーブしとこう。ここで靴脱ぐのか？私は靴を脱いで、裸足になります。裸足になったけど、なんか調べ、これは招待猫です。猫はお金を拾う傾向が変わんないな。あ、なんだなんだ、あ、なんだ、何かが歩いている、また汚れている、誰か、これわかんないんだけど。あ、待って。わかった！はい。ここに暗号が隠されてんだ。なるほど。じゃあここ横一列で歩いていこう。こうしていけば、なんか多分、ヒントが出てくるんじゃないのか。なんじゃこりゃ。5164って書いてる！天才。で、数字を入れるところはどこだったっけ？謎に謎が重なってるから、今何をしにどこに行くのかがわかんなくなってるけど、どこでしたっけ？ここだった気がします。ここじゃなかった？はぁ、てる！5164。合ってる？あ、何かがクッションから出てきました。片手の鍵。何この鍵？空手相撲、もうそんなに入れるな。じゃ、セーブして。あとは？あと、そうだね。卵、イカ、マグロ、ウニの部分もわかってるから、それどこだったっけ？もうそれが何のところか何かわかんなくなってきちゃう。あ、下の奥だったっけ？確か。こっちの奥だったね。はい、ここだ。ここに順番に入れていこう。とりあえず、名前が出た順からやってみていい？卵は黄色。で、マグロが赤。はい。で、イカが白で、ウニがオレンジと。はい。いたー！わっいたな、お前、そういえば。影あなたの体は安全ですか？大丈夫ですか？私の体は動かないです。私は移動したいです。目がもうやばい！その原因は人形ですか？そうです。私はこれをあなたにあげます。エビのお札。エビのお札、何このお札？これあともう一枚集めればいいってことなんだよね、きっと。ありがとうございます。私はどういうわけか、問題をどういうわけかっていうな。あなたは声優に注意する必要があります。声優？深夜って言われたけど、声優ですか？なんだ？私はたくさんの人形が見えます。あ、祝ってくれる？私はここから脱出する必要があります。みんな祝ってくれるんだよ。セーブできねえし。これ祝ってやるを言われてるときは動けないから、その祝ってやるって言われてないときに動かなきゃいけないんだね。はい。ここもここだね。はい。めっちゃ簡単だな、このゲーム！私はなんとか逃げることができました。私はぜひみんなを救う、絶対にみんなのこと救ってあげるんだからみたいな感じで言ってるんだろうね。もう、こう言わないと本当に救いたいのかわかんねえ。感情ゼロに見えちゃうからな。で、俺一個ね、わかったよ。ウェイキーの、どうだったっけ？この、あ、これだ！ここが多分、はい、だよね。空手だよね。はい。で、扉を開けると。
と進んでまたドアがバーストオープン。出た、バーストオープン。なんだ、私はこれより先に不快な気配を感じます。まだ行ってはいけない気がします。なんだよそれ、何で不快あ、この先はやばい気がするみたいな感じ。もういつ行こうが一緒だろう。あ、お札が足りねえってことか、多分。じゃあここは、そういうことか、そういうことか。じゃあ何をして、あ、ここだよ。これ意味がわかんねえんだよ。3つスイッチみたいなのがなってて、あとは気になるところはどこだったっけ。これはゲーム機も意味ないし、画面なんか書いてる。 B? B? 待って、これ関係してんじゃない。恋、錦鯉、恋と美、恋美と、え、キュンとするワード、恋人恋人、なんかと、とはどっから出てきたの、そもそもすき焼き、あ、これをして調べたらまた違うワードになるのか、なんか出てくるのかな。さ、美、あ、わさびわさびかこれまさかなんだお前、恋人とか俺なんか意味わかんねえ、ピュアな少年だな俺。いや少年っていう年じゃねえんだよもう。これわだろきっと、わさび、水田わさび、ドラえもんの声優だな。じゃあこれでわさびで分かった。あー、はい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 、もう全部分かってきた、全部分かってきた、全部分かってきた。で、ここがわさびだね。わーさーび、多分これでいいんでしょう。決定。は、あーどういう状況だよこれ。これはアンです。アンは畳の下にいます。ちょっと待って、一応ここセーブしとこう。アン、変な声変な行為っていうのは何かされましたかだろ。私の体は安全を、すげえどしもれたに聞こえんな。動くことはできません。あの人形に襲われましたか。そうです、私はシュウがクソだと思います。シュウのこと嫌いだな、めちゃめちゃあー、なるほど、シュウは安全だとか安心しろとか言ってたくせにクソ野郎じゃんみたいなことで。あ、出てきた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 。また人形が見えます。岩って、いや、ありがとう。人形がまた現れたのはクソです。私はこれはあなたにはクソです。クソクソクソ言うな、いっぱい。かぼちゃの歌、これで一応お札が3枚集まったよね。あなたは萌えに注意する必要が、萌え、深夜って言われて、声優って言われて、萌えって言われたけど全然わかんない。深夜、萌え、声優、声優に深夜萌えるってことは、萌えですか。祝ってやる、入ってくんなお前、今喋ってんだから。私は早くこっから脱出する必要があります。はい、祝ったよ。もう祝ってくれるのありがたいんだけど。あー、読んじゃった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 。あー、ごめん、なんか闇深い話読んじゃった。で、これでこいつが戻ったらもう行っていいんだろ。なんだこいつの動きなんだもう簡単なのに変な動きしやがって。なんとか逃げることができました。私は早くみんなを助ける必要があります。セーブして、札が多分3枚集まったから、ここに行けるようになってんじゃねえのかな。はい、行けるな。来ました。奇妙な空気があります。私、あー、なんか空気が重たい、みたいな、どんよりしてるわ、みたいな感じね。なんじゃなんじゃ。この箱に3つの札を貼ります。反応はありません。使い方が間違っている可能性があります。貼っても間違ってる。これは？これは DVD ケースです。中には何もありません。うん、なんかエロい感じの DVD なのかな。あ、違うね、これは完全に俺の無駄な読みだね。その下に DVD プレイヤー、ここら辺関係ねえのか。これはお椀です。その中に奇妙な液体があります。これは鍋です。その中に奇妙な液体があります。鍋とお椀、タンス、タンスで椅子、小さな台座です。ここが関係ないんだもんね。あ、なんだい？人形が現れましたサポートキャラみたいなのやめろお前、もういい加減。あ、人形よみたいな感じで言え。盛大に祝ってやる、盛大に祝ってくれんのか。本当にありがとう。
盛大に祝ってやる。どういう意味合いなんだろうね。もう呪ってやる、呪い殺してやるぐらいの言い方なのかな。あなたの目的は何ですか。私はその質問に答えようとする。それは助かる。それは助かる。この家に来た人々の動くことが不可能であるならば、それらは結局行方不明になる。あ、確かにね。あいつら今、そうだよ、花ちゃんがいなかったらもう行方不明扱いだもんな。それから行方不明がこの家の人形の行為であるという噂が広がる。はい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 。結果、私を主題にした作品が登場する可能性がある。はあはあ。私は気づきました。それはこんな感じです。あなたは深夜に注意する必要がある。あなたは萌えに注意する必要があります。あなたは声優に注意する必要があります。深夜、萌え、声優、つまりそれは、つまりそれはアニメーション。何言ってんだこいつら。何を言ってんだ。そう、私の目的は私が主役のアニメ化。くだらねえ。くだらねえ。くだらねえよ。くだらねえよ。でもゲーム化してるよ、人形ちゃん。人形ちゃん、ほぼ敵役だけど主役。敵役だけど主役。主役みたいなもんだよ、もう。ジャパニメーション。私はそれが大きな計画だと驚いています。驚いてるように見えない。だから、今からあなたは噂の一部になる。あー、かっこいい。この言い方はちょっとかっこいいな。それを実現するつもりはありません。私はあなたを封印します。祝ってくれるね。あー、わかったわ、わかったわかった、これもうわかったわ、わかったわかった。これた、あー、祝ってやる、ありがとう。これどう、あなたはゲームオーバーです。はい、戻ってきました。とにかくこっちに行って、多分だけどこれでしょ。ちくわ、かぼちゃ、エビ、うん、天ぷらかな。天ぷらにするのかな。でもこれ見た目がもう油だもんね。私はこれを見て思いつきました。そして私はお札の使い方を理解しました。3つのお札の絵、ちくわ、かぼちゃ、エビ、つまりそれは天ぷら。人形、お前言うな。お前なんで入ってきた。まずこの液体にお札を塗ります。まずこの液体にお札を塗ります。逆、まずこのお札に液体を塗りますだろ。でその後はクッキングするの。おい、襲ってこい、襲ってこい。今フリー、ドフリーだぞ、襲うに関しては。そしてこのお札を油で揚げます。揚げました。かわいいな、トコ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 歩いて。その場でできました、お札天ぷらの完成です。なんだお札天ぷらって。これで終わりです。お札天ぷらアタック。ああ。よえー。え？封印することができました。これはみんなを救うでしょう。これでみんなが救えるって言え。これでみんな、これはみんなを救うでしょう。あ、終わってる。何にも助ける心なく、もうあっという間に終わってる。これで出てきたのか。喋り方どうした？急に流暢。やっと出れたけど、あの人形やばくね？なんかマジでビビったんだけど。ほんとひでえ目にあったな。みんな無事に出られてよかったぜ。なになに、みんな普通に喋れてんじゃん。怖かった。もう二度と肝試しなんかやりたくない。ほんとにシュウはバカなんだから。あ、こういう言い方をしてたんだね。クソ野郎とかクズみたいなこと言ってたら、もうバカや、もうシュウのバカみたいな感じで。あれ、なんか私たち普通に喋れてね。そういや、そうだな、多分あの人形を封印したからいつも通りに喋れるようになったんだろう。でもナンシーじゃ超頭いいってことなんじゃない。ナンシーじゃってここまでさ考えて作ってるってわけでしょ。普通に喋れるシーンも。みんな変な喋り方だったよね。でも元に戻ってよかった。私は寿司が好きです。変わってないやつ一人いるぞ。いや、変わってないんだろうな。
逆に言うとあの屋敷に入ってても変わってなかったってことなんだよな。よし、それじゃあ帰ろっか。仕方されてるぞ、影。影。おしまいです。終わった。